蘇我入鹿暗殺、天皇の目の前で行われたクーデターにより日本の歴史は大きく動き始めます。大化の改新と呼ばれる政治改革は一体どのようなものだったのでしょう。はいどうも皆さんこんにちは。今回は大化の改新についてお話ししていきます。皇玉天皇の頃に中野大江皇子と中富の鎌足が蘇我入鹿を暗殺したお話については前回の動画でお話ししているのでそちらをご覧ください。今回の動画では入鹿を暗殺した一子の変の後に中野大江皇子と中富の鎌足が進めていった政治改革についてのお話です。それでは一子の変の後から見ていきましょう。一子の変が終わった次の日、皇玉天皇は中野大江皇子に上位しようとしました。上位というのは天皇の位を譲ることです。要するに皇玉天皇は中野大江皇子に次の天皇にならないかと聞いたということです。しかし天皇になると色々と制約があります。皇太子という身分の方が動きやすいんです。さらにこれは中野大江皇子が蘇我入鹿を殺してすぐの話です。ここで天皇になれば周りから中野大江皇子は天皇になりたくて入鹿を殺したのではと思われて反感を買う可能性があります。そういったこともあって中野大江皇子は中富の鎌足に相談しました。すると中富の鎌足も天皇になるのはまだ早いという意見で、兄の古人の大江皇子を差し置いて即位するのは良くない、叔父の狩野皇子を立てるべきと言いました。ということで次期天皇の話は中野大江皇子の叔父である狩野皇子に回っていくんですが、狩野皇子もこの話を断りました。代わりに狩野皇子は古人の大江皇子を推薦しています。こうして次期天皇の話は古人の大江皇子に回っていきます。しかし古人の大江皇子は今まで支援してくれていた蘇我氏を失ったばかりなのでこれを辞退します。このまま政治に関わり続けたら危険だと思ったんでしょう。頭を丸めて吉野山へと入りました。こうなるともう仕方がありません。再度話が回ってきた狩野皇子は皇位継承を了承。こうして狩野皇子が即位して皇徳天皇となります。ちなみにこれが日本史上初の生前退位です。さて新しく天皇が決まりいよいよ政治が動き始めます。新政権では天皇は皇徳天皇、皇太子は中野大江皇子、そして今まであった大臣大村氏は廃止して左大臣と右大臣を置きました。左大臣と右大臣はそれぞれ安倍の内丸と蘇我倉山田の石川丸を任命しています。安倍の内丸はもともと朝廷の重鎮だった人で、石川丸は前回の動画に出てきましたね。一子の変を共に戦った人物です。さらに隋と唐に留学した明と高婿の黒丸を国津博士という役職に任命しました。彼らを中野大江皇子の政治顧問としたんです。さて一子の変の中心人物だった中富の鎌足はというと、彼は内津臣となり皇太子の中野大江皇子とともに政治の実権を握ることになります。内津臣は天皇と皇太子の補佐をする役職です。中野大江皇子と中富の鎌足はアジアの大国唐のような力強い国を目指し国家の運営を始めていきます。こうして唐の律令制を取り入れた天皇中心の中央集権国家を目指すようになっていくんです。この頃定められた日本初の元号が大化です。なのでこれ以降行われていく政治改革を大化の改新と言うんです。以下大化の改新で行われた主な出来事を見ていきましょう。まず手始めに中野大江皇子たちは都を飛鳥から浪速に移します。浪速の宮への遷都です。遷都というのは都を他の場所へ移すことですね。以前にも仁徳天皇の頃に浪速に都が置かれたことはありましたが、約200年ぶりのことでした。なぜ浪速が都に選ばれたかというと、大陸文化を受け入れやすいからという理由が挙げられると思います。飛鳥よりも海に近い浪速の立地は海運が主力だったこの時代では大変重要な場所でした。そしてこの浪速の宮で発表された大化の改新の方向性を示す天皇の命令が改新の詔則です。改新の詔則の条文は4か条です。1つ目が公地公民についてのもの、2つ目が中央集権体制についてのもの、3つ目が藩伝制についてのもの、4つ目が新しい税制についてのものです。これらはバラバラに見えますがつながっています。まず
公地公民制についてですが、一番最初に書かれているということは一番重要な条文です。以前の動画でお話しした通り、今までは朝廷や豪族が小代、宮家、垣部、田所など私有民や私有地を持っていました。しかしこれ以降はこれをやめて、土地と人民はすべて国の支配下に置くと宣言したんです。要するに日本の国民、日本の領土は誰かのものではない、国のものだと宣言したということですね。これには最近力をつけてきていた豪族勢力を抑圧しようとしたという裏事情があります。蘇我氏のように天皇と並ぶような力を持つ豪族が現れたら困るからです。さて、第一条が理解できればあとは簡単です。天皇が送り込んだ人物により地方を治めさせ、人民を地域別に編成し、戸籍と慶長を作り、何人が住んでいるかを調べて、それに基づいて民に土地を分け与えます。こうして農民たちに均等に土地を配分したんです。そしてその配分した土地や民に税をかけました。例えば田んぼで収穫できたお米の 5% を国に納めてくださいねとかですね。このようなことが改新の御理には書かれているんですが、話を聞いていて分かったかと思いますが、この計画はあまりにも壮大すぎます。改新の御理を宣言したからといって、はい、明日から税取りますからねというわけにもいきません。これらのことは長い年月をかけて少しずつ成し遂げられていくんです。さて、このように進んでいく政治改革を面白くないと思っていた人たちがいました。今まで力を持っていた豪族たちです。天皇が力を持ち始めたということは、裏を返せば今まで力を持っていた豪族たちは力を弱められたということです。蘇我倉、山田の石川丸なんかは、イルカを殺して自分の時代が来ると思っていたでしょうから、豪族の力がどんどん削られていくことに不満を感じていたでしょう。こうして新しい世の中を目指す改革派の中野大江王子と中富の鎌足、そして旧来の権力にしがみつく保守派の蘇我倉、山田の石川丸や皇徳天皇、これら2つの派閥が対立するようになっていくんです。そんな時、左大臣の安倍の内丸が死亡しました。共に政治を支えてきた右大臣の蘇我倉、山田の石川丸は友人の死を深く悲しんだことでしょう。しかし、この石川丸も数日後には死ぬことになるんです。きっかけはある密告でした。ある時、蘇我日向という人物が中野大江王子の元を訪れてきました。日向は石川丸の弟です。しかし、その日向が兄である石川丸が中野大江王子を殺そうとしていると密告してきたんです。これは日向の嘘であり、日向は兄の石川丸の地位を妬んで自分が取って代わろうと考えたのでした。こうして日向の言うことを信じた中野大江王子は石川丸を倒そうと軍勢を送ります。日向によって嘘の密告をされたと知った石川丸は浪速を後にして奈良へと逃げますが、最後は諦めて自身の氏寺である山田寺で自害。中野大江王子が送った討伐軍は寺を囲んで関係者を殲滅し、斬首刑14人、絞首刑9人、流刑15人という処分を行いました。しかし、後になって日向が言ったことは嘘だと分かりましたので、中野大江王子はひどく後悔して嘘の情報を伝えた蘇我日向を太宰府に流罪としています。ちなみに中野大江王子は嘘だと見抜いていたけど、わざと日向に騙されたふりをしたという説もあります。さて、こうして石川丸がいなくなりましたので、残る保守派は皇徳天皇です。もともと皇徳天皇と中野大江王子は仲が悪かったんですが、653年に中野大江王子が大和へ戻ろうと言い出して、皇徳天皇はそれを拒否しました。この言い争いがきっかけとなり、2人は完全に決裂。中野大江王子は皇徳天皇を浪速に置き去りにして飛鳥へと戻ったんです。それに伴って母の皇玉天皇や弟の大天王子、それどころか皇徳天皇の皇后である橋人の姫巫女までも飛鳥へと戻りました。残ったのは有馬の巫女とわずかな臣下のみ。気を落とした皇徳天皇はそのまま浪速宮で崩御。たくさんの人々に立ち去られて孤独な最後を迎えました。こうして保守派はいなくなり、改革派はさらに動きを進めていきます。とにかくこの時の最重要事項は
新しい天皇を誰にするかということでした。もちろんですが、この時も中大兄皇子に話は回ってきたでしょうけれど、自由に動ける立場の方が良かったので、まだ好意にはつきません。なので中大兄皇子は自分の母を形だけの天皇にしたんです。こうして皇玉天皇が飛鳥板吹宮で再び即位、斉明天皇となりました。しかし先ほど言った通り、これは形だけの天皇、政治の実権は中大兄皇子が握っています。ちなみに今回皇玉天皇がまた天皇になりましたが、2度同じ人物が天皇となることを長祖と言います。さて、斉明天皇は皇玉天皇の頃から派手な土木工事が大好きでした。今回もまた派手な土木工事を続けていきます。おかげで飛鳥の都はものすごい発展を見せ、地方から集まってくる豪族たちは見せつけられた朝廷の権威にビビったでしょうけれど、土木工事というのは時間もお金も労力もかかります。その負担は下々の者たちに重くのしかかってくるんで、度重なる工事をよく思わない者もいたでしょう。そのような情勢の中、行動を起こした人物が有馬の皇子でした。有馬の皇子は浪速宮で崩御した皇徳天皇の息子です。ということは皇徳天皇の次に天皇になる候補だったんですが、中大兄皇子という有力者がいたために皇位には就くことができませんでした。しかもその中大兄皇子は父である皇徳天皇を浪速宮に置き去りにして飛鳥へと帰ったような人物です。有馬の皇子は浪速で寂しく死んでいった皇徳天皇の姿を見て中大兄皇子を恨んでいたことでしょう。そんな有馬の皇子はこの頃、父が死んだことのショックから心の病と称して現在の和歌山県にある温泉で療養していました。そして飛鳥に帰った後、斉明天皇に温泉の素晴らしさを教えるんです。この話を聞いた斉明天皇は温泉旅行に出発、中大兄皇子も温泉旅行についていきます。そんな時に有馬の皇子のもとを訪れてくる人物がいました。蘇我赤江です。蘇我赤江は石川丸を讒言した日向の弟。石川丸は自害に追い込まれて、日向は太宰府に左遷されていましたので、この赤江が2人がいなくなった後の蘇我氏の代表者をしていました。そんな蘇我赤江が有馬の皇子のもとに何をしに来たかというと、中大兄皇子と斉明天皇の文句を言いに来たんでした。赤江は最近の度重なる土木工事は悪い政治だと主張して有馬の皇子に天皇になってくれないかと頼みます。要するに兵を挙げてクーデターをしないかと持ちかけたんです。有馬の皇子は憎き中大兄皇子を討つ時がついに来たと喜んで赤江と共に謀反を企てました。有馬の皇子の計画は温泉旅行に行っている中大兄皇子と斉明天皇を攻撃するというものでした。しかし予想外の出来事が起こります。なんと蘇我赤江は中大兄皇子側の人間だったんです。赤江が中大兄皇子に有馬の皇子が謀反を起こそうとしていると報告したことにより計画は失敗。有馬の皇子は中大兄皇子の元へと連れて行かれ、19歳という若さで処刑されるのでした。さて、いかがだったでしょうか。こうして中大兄皇子と中富鎌足に対抗できる勢力はほぼいなくなり、多くの犠牲によって大化の改新は進められていきました。しかしこの時日本には海の向こうから脅威が迫っていたんです。ということで次の動画では白月の絵の戦いについてお話ししていきます。それではまた次の動画で。